危ねえ。冷たい。しゃいこ。いや冒険や。リュックが 14.8 かな。ビールとノンアルの食べ物入れて。もう出た川。しゃあ。さてさて。よいしょ。そっぱらからしんどい。やばい。足の裏なくなった。ちょっと行けるとこまで。やば。ダメや。とりあえずこれが見れただけでよしとしよう。今日は靴壊れたんでもう無理。川は歩けん。ちょっと林道歩いて先見に行きます。今後のために。全然そこありやけどな。キャンプ地。
いいんじゃない？いただきます。やばい、うまい。これも試す。シャキンくんない。おお、割れた。いい感じや。めっちゃ面白い。うい、いいね。よし、帰ろう。あ、帰らんかも。よいしょ。ね。ここでキャンプやな、するなら。ここやな。